ダルビッシュ、日米通算200勝達成。大リーグパドレスのダルビッシュ有投手が19日、米アトランタでのブレイブス戦に先発し、日米通算200勝を達成した。7回を2安打無失点に抑えた。ダルビッシュは大阪府出身。宮城東北高2年生だった2003年夏の全国高校選手権で準優勝し、2004年秋のドラフト1巡目指名で北海道日本ハムファイターズに入団した。2006年にチーム44年ぶりの日本一に貢献し、2007、2009年はシーズン最優秀選手に輝いた。ポスティング制度を使って12年に大リーグレンジャーズに移籍し、13年に最多奪三振のタイトルを獲得。カブス時代の20年に最多勝に輝いた。21年にパドレスへ加入。残り4勝で迎えたプロ20年目の今季は、首の張りで戦列を離れたが復帰後に3連勝し、200勝に王手をかけていた。ダルおめでとう。冷静なダルビッシュ、単なる通過点や。ちゃんと内容が良かったのが良かったわ。完璧な内容で達成したのはさすがや。高校球児の頃から試合見てたから感慨深いわ。良かったわ、このピッチングがあと何年できるのか。250勝できんじゃねえのってくらいの圧倒的内容で草生えたわ。タバコ吸いながらパチンコしてた問題児がよくもまあここまで行ったな。